40代の丹田、おはこひ、Quote of the day。今日もよろしくお願いします。これはブランチ。マーラタンとご飯。仕事後の感覚ワークアウト。入る倒立からの3点倒立。そこからの再び入る倒立。今日もお疲れ様でした。これは40代の丹田。